はい、こんにちは、ケンタロウです。ということでね、今日はね、開かずの扉を開けてみるっていうことをやってみたいと思います。まあ、開かずの扉がどこかって話やねんけど、まあ今俺はここ、俺が4つ寝るときに寝てる場所なんやけど、その奥に、こういうのがありますね。で、この奥に、もうスペースがあるんですよね。で、このスペースを、ちょっと今日は見てみたいと思います。まあちょっと理由は後で説明するんですけど、まあそれをやってみたいと思います。はい、ほんでね、ここ、一番奥のやつ開けるためには、ちょっとこの、サイドにある、二つのやつも取らんと、取れないんだよね。見てもらったらわかるけど、こういう形で、ここついてるから、そう、あそこがついてるから、まずこのサイドから外していきます。多分こいつらも取らんとあかんな。よし、取っていきましょう。よし、じゃあ引き抜いてみます。やっぱりね、そういうことか。まあ、こんな感じらしいですね。はい。じゃあもう一個、こっち側も、やってみます。はい、ということでね、2個目も、こっち側も取れました。だからもうこっちがついに取れるという。じゃあこれも早速、取っていきたいと思います。はい、ちょっとね、なんかえらく長いネジやったんで、まあそういう時はもちろん文面の力使った方が早いんで、ちょっと使ってやりましたが、まあ取れました。ネジは。じゃあ、早速、奥どうなっていってるか。あれ、開けてみましょうか。こうなってますね。ちょっと、ライト照らします。こういう感じですね。はい。まあだから、これが、何なのかっていうやつよね。いや、しっかりクモの巣も張ってるね。あ、いてててて。攻めんよ、ここ。はい、じゃあこいつが何なのかって話ですよね。まあ、答えは、だいたい上にあります。外に。まず、第一に、ここに、あるんですけど、こういうやつが。こいつの上には、怒りがあります。でも、その怒りのところは、まあ、水でパンパンで、後で見てもらうんですけど、水でパンパンなんです。だからちょっと、上に行ってみましょうか。はい、ということでね、上に来ました。上。真上が、ここよ。じゃあ早速開けてみます。はい。こういう感じでね、水がめっちゃ溜まってるんですよね。これ。はい、ほんで、ね、ここに穴がほんまはあるんですけど、見えるかな？そう、この穴がめっちゃなんかいろんなもんが入って塞がってるっていう状況なんで、この水が流れ落ちないんですよ。で、もし、この船の上で水を使いたいってなったら、ここにウォータータンクの入り口があるんですよ。ウォーターって書いてんけど見えへんかな？うん、ウォーターって書いてんですよ。そう、だからここよりも、まあ間違いなく水は下に行っとかないと、そのウォータータンクを開けた時にこの汚い水がブワーって入って、まあ汚い水になると。だからまずは第一歩としてこの水を取り除くところから始めていきたいと思います。はい、ということでね、ちょっと説明がてら下に戻ってきたんですけども、一回めっちゃ詰まってるよって言ってたやつがこいつです。こいつ。はい、ということでね、とりあえずこいつの詰まりをどうにかしてやろうっていうことで今日はやっていきたいと思います。よし、じゃあやりますか。はい、ということでね、あそこの穴を掃除するのに買ってきたのが2つ。このバーベキュー串と、なんか名前はよくわからない、なんか長いやつ。これ買ってきましたね。まあ、どっちも100均です。じゃあ、とりあえずやってみましょうか。よし、じゃあまずはこのよくわからんやつ。このかわいいね。まあこいつからちょっとやっていきますね。こいつを刺して、とりあえず
刺すねんけど、いやー奥までいかねえなちゃんと。じゃあとりあえず次ちょっとバーベキュー串使ってみましょうか。はい、ということでね、次バーベキュー串これ使ってやっていきたいと思います。うん、入るいい感じ。ほんでね、ちなみに出口はここです。こいつが出口。このちょい穴になってるやつが出口なんで、ちょっとねこいつからもちょっとほじくっていきたいと思います。はい、あとねほじくっていった結果ね、はい、水通りましたわ。今ちょっとねその瞬間をピュッて抜いた時のそのジョロジョロジョロってその瞬間をなんかうまいこと取れなかったんで、今ちゃんとロープで押さえてます。こんな感じです。見てください。まあこんな感じで水が出ていってるはずです。はい、全部抜けるはずです。でまあちょっと一個心配なのが中のホースに穴とか開けてないかなっていう、ちょっとねそれ確認しに行こうか。ちょっと心配になってきた。はい、中のホース無事っすわ。はい結構ちゃんと普通に硬いやつやし、無事でした。よしっていうことで OK かな。はい、ということでほら完全に水抜けました。はい、抜けましたね水。っていうことでね、まあ今日は開かずの扉を開けるっていうところから、まあこの水を抜くっていうことをちょっとやりました。でこれの次どうするかって言ったら、次はねこのウォーター、ちょっとこのウォータータンクのところをねちょっと触っていきたいなーって今のところ思ってます。はい、さあまあとりあえずこういうね何か土砂とかなんかいろいろ汚いもん溜まったり埃とか溜まったりした時に、このバーベキュー串と、まあ俺命名ほじくりくん、このほじくりくんを使ったら抜けるということが分かりました。はい、ということでね、では皆さん最後まで見てくれてありがとうございました。ではチャオ。